対いけないって。あそこで終了だね。リールがやべえ。わ、痩せてんな。おお、やばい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 。どうやって取ろう。よいしょ。大変なことになってる。よいしょ。はい、やりました。よいしょ。40弱ぐらいかな。はい。切るかな。ジャバロン。丸のみ。どんぐらいあるかな。サイズは、よいしょ。あ、41センチ。41センチでした。重さは1キロないぐらい痩せてます。よいしょ。はい、こんな感じでジャバロンで釣れます。終わり。